自分の曲を鑑賞したという面白いさあ次の曲は、私の名前の由来でもあります、実は西城秀樹さんのシングルで、メリーゴーランドじゃなかった、巡り合いという歌なんですけれども、この曲はカナダのアンドレ・ギャニオンのピアノ曲です。とっても素敵な曲で、いろいろなレクイエムに使われたりとか、コマーシャルソングにも使われたりしているので、皆さんが耳慣れていると思いますけども、私は西城秀樹さんの、旅立たれた、この世を卒業された5月16日という日にちに、このカバー曲をリリースしたんです。そのぐらい病的なファンなんですね。西城秀樹のトリビュートカバーということで、谷井ローラがお届けいたします。巡り合い、聴いてください。
あ、すいません。